ロッテ先発は涌井でした。交流戦は勝って終えましたが、立ち上がりワンアウトの後、足立にヒットを打たれます。そしてバッターボックスヘルマンの時に足立がすかさず盗塁。これで得点圏に立ち上がりランナーを進められた涌井は、元西武の同僚でもあるヘルマンにタイムリーヒットを浴びまして、1回の表昨日に続いてロッテが失点という幕開けとなりました。ただマリーンズはオリックス先発松葉の前にワンアウトから鈴木がヒットで出塁。14試合連続のヒット。そしてランナーも立ち上がり不安定だった松葉から満塁のチャンスを作って、今日5番スタメンのサブロー、きっちりとライトへ犠牲フライを放って、立ち上がり失点をした直後にマリーンズ追いついた1回、1対1です。ゲームは3回の表ワンアウト2塁でバッターは1回にタイムリーを打ったヘルマン。涌井のチェンジアップ高めに来ました。ここを軽くレフトへ、ツーランホームランでオリックス勝ち越し3対1。痛いところで一発を浴びてしまいました涌井です。一方マリーンズは4回、2回3回と抑えられた松葉にサブローは見逃し三振。そしてハフマンもショートゴロ。2回3回4回とマリーンズは松葉の前に三者凡退でした。5回のマリーンズです。先頭は今日スタメンの青松、ヒットで出まして久々のランナー。ただ川本が遅れない。そしてワンアウト1塁で石峰はショートゴロダブルプレーと攻撃のリズムが作れません。それでも反撃に転じたいマリーンズですが、6回の裏やられていた松葉から清田のこの打球、糸井が取れません。バッターランナー一気に三塁でスリーベースと記録されます。上空は曇り空、ノーアウト三塁だったんですが、ただここで2番の鈴木ショートフライで、ピッチャーをここですかさず変えます。今井に対しては松葉から比嘉にスイッチのバファローズ。その比嘉が期待に応えます。今井ショートゴロでランナーの進塁を許さず、そしてクルーズは打ち上げてセンターフライ。比嘉がきっちりと火消しをしまして、6回の裏ノーアウト三塁、マリーンズは点が入りません。7回は真原、今日1軍に上がってきた福浦に2アウトから対戦でいきなり福浦、今シーズン初めての打席でヒットを打って場内沸きます。今日は清水直行さんの引退セレモニー、同い年の福浦がヒットを打って、そしてチャンス高まったんですが、ランナー2人置いて金沢はファーストゴロ、真原がここも抑えます。一方で8回の表バファローズは増田から三塁とピンチャンスを作って、 D 岡田、このストレートがパスボール、これが本当に大きな1点になりました。そして最後9回の裏、ただ守護神平野を攻めてノーアウト2塁、サブローツーベースの後はハフマンです。レフト線へタイムリーツーベースとなります。1点返して4対2、ようやく反撃ムードマリーンズ。なおもワンアウト三塁でバッターは岡田、レフトへの犠牲フライ、ハフマンがホームを踏んで4対3。ただ平野は2アウトランナーなしとしまして、最後は1点差、金沢を三振に切っているゲームセット。バファローズは3連勝、貯金をさらに増やして18、マリーンズは3連敗となっております。バファローズは2連勝です。マリーンズが3連敗というゲームでした。